ばんは。ありがとうございます。こんばんは。こんばんは。帰ってきたのがさっきすぎて、化粧してたら配信する時間なくなっちゃうと思ってできませんでした。こんばんは。明日は S 公演です。ぜひ DMM で見てください。いつもありがとうございます。ノーススイベントって何？え、待って、納涼イベント、納涼イベントって何のことだろう。それ練習の時は化粧しない。納涼イベントって何のことだ。え、ちょっと待って、何の納涼イベント。え、ちょっと、え、ちょ、え、ちょ、ま、ちょっと待ってください。え、わかんない。サザン今日ノーメイクです、ごめんなさい。アイメイク変えたんじゃなくてノーメイクなのごめんね。こんばんは。え、なにそれ。え、ちょっと待って、見てきていいですか。ちょっと見てきていいですかね。ちょっと一瞬閉じるね。出るらしいですこんばんは。知らなくて、ちょっとごめんなさい、知らなくて。なんだろう、初めてすぎる。なんだろう、ごめんなさい。なんかちょっと今日全然 X 見れてなくてごめんなさい。なんだろう、楽しみ。ねえ、イベントなんだ。ねえ、グッズが販売されて、イベントが8月16日。嬉しいね。こんばんは。嬉しいね。納涼イベント、納涼、嬉しいね。こんばんは。ね、ラブリーさんと二人だ、嬉しい。
ラブラブコンビでいいですか？怒られそう。ラブラブリンさんファンの方に怒られそう。勝手にラブラブコンビにするなって言われそう。こんばんは。うん、そうなんだ。じゃあぜひ浴衣グッズ買ってください。買ってください。バラありがとう。こんばんは。マイクありがとう。なんかちょっと普通にどうしようか迷ってることがあって、なんかイベント中に、あ、急に話変わっちゃうんですけど、イベント中にお名前呼び解禁されたじゃないですか。でイベント中はやっぱさ、ギフトをさ呼んでゲストを投げてくださった方の名前を呼ぶことで、こうさ、ありがとうの気持ち伝えるために解禁の、そのまま解禁してたんだけど、なんか今後どうしようかなっていうのがちょっとあって、ちょっと迷ってて、なんか、あ、おーおー、ハート、迷ってて、なんかお名前よ、なんて言うんだろう、お名前呼びになんかちょっとなんかね、なんて言うんですか、いろいろ意見があるじゃないですか。で私にそれをなんか、なんて言うんですか、意見をなんか伝えてくださる方もいるんですよ。でいろんな意見があって、本当にちょっとどうしようかなって迷い中で、どうなんだろう。結婚しないよ。モナありがとう。そう、結構さ、やっぱまだ解禁してない人、メンバーさんとかも結構いるんですよ。でちょっとどうしようかなって思ってます。二の目ありがとうございます。こんばんは。なんか読みたい気持ちはあるんですけど、なんかやっぱいろんな方が見てくださってるからありがたいことなんですけど、いろんな意見があるので、なんかちょっとどうしようか迷い中だよ。そう、やっぱ読んでない子も全然いるんですよね。ちょっと迷ってり。ねえ、なにこれ、アラジンクマさんありがとう。でも私的にはなんかアバター呼びも結構好きなんですけど、アバター呼び結構私好きなんですけど、タマだけにするとか、そうね、どうもありがとう。ちょっと考え中ってことだけ言っときます。結構好きなんですけどね、アバター呼び。あんまあれ、アバター呼び、私だけもしや。いつもありがとうございます。楽しみ。なんかイベントって楽しみだね。無料イベント、こんばんは。夏を収めるんだ。夏を収めていこうってことか。
15日の五分完売ありがとうございます。7日までです。ぜひ最後なので、もう今日お疲れですか。ちょ、バレてますか。バレてますかね。ちょっと朝早くから動いてた今日は。ねえ、頑張ってきて本当に嬉しいです。本当に嬉しい。なんか前までだったら全然考えられなかったことだったけど、こうやってやってく、嘘、元気だよ。ほら、ありがとう。明日の髪型もすでに決めてて、ちょっと楽しみです。あくまでもお助けですけどね。じゃあメイクする時間がなかっただけね。大丈夫だよ。明日はエス公演です。なんかすごいさ、珍しい先輩方とさ出る感じだよね、明日。K2 から3人の S 公演です。ルカさんと出れるのも嬉しいです。15日の7本残り22枚だから完売射程圏内だ。かっこいい、射程圏内だね。ぜひ皆さんゲットしてください。みくるさんのショールームでサータの名前出てたので、これからも仲良くして、いつしてたんですか、みくるさんショールーム。いつしてたの、気づかなかった。いつだろうね。寂しいですね、みおさんもみくるさんもいない。みおさんとは10日に放送の2じゃないよサマースペシャルで一緒に2じゃないよやったので、皆さん聞いてくださいね。こんばんは。サマースペシャルがあるんですよ。6月10日から1週間かな、1週間5日間サマースペシャルがあって、その記念すべき1日目、月曜日10日にみおさんとにじゃないよやってます。そうだ、 S 公演の後すぐ聞いてください。こんばんは。え、そうなの、気づかなかった。こんばんは。素晴らしいでしょ、サマースペシャルの1日目、1日目です。こんばんは。お、エスコエ楽しみにしててください。どうもありがとうございます。夏始めちゃって夏収めちゃって。そうだね、ねえ、始めちゃって収めちゃったよね。そうです、トップバッターです。絶対聞いてない。なんか普段にじゃないよたまに忘れちゃうんだよなって人がいるかもしれないけど、もう毎日聞いてね。こんばんは。また S 出演してくれてるし、こちらこそ嬉しいです。まあ、まあでも明日はもう、私はもう私のファンの方いないので、もうどれだけ見てくださってる方を魅了できるかが勝負になってきますね。燃えます。
こんばんは。明日それいないんですよね、多分いないと思います。でもやっぱなんかね、お助けですから今回。ねえ、ありがとう、初見ありがとう。あ、そうなの？そうだね、トレードの2、3人ぐらいいたら心強いな。2、3人ぐらいいたらすごく心強いです。ありがとう、ありがとう。こんばんは。え、そうだよね、席がさ、なんかさ変わったんだよね、発表方法みたいな。こんばんは。ご飯は半分食べて、半分食べたぐらいで配信しなきゃと思って止めましたね。どうもありがとうございます。髪切ってないよ、短く見える、こうやって向いてるからかな。髪切ってない、ただ少々お疲れかも。少々ね、故障少々って感じだよ。こんばんは。ストーカーと明日ですね。で7と11が時間がない。10時までやります、安心してください。10時までやります。まだ残り半分いつだから、10時。10時に食べる。マイク、ありがとう。こんばんは。なんかね、もうね、あの明日の公演はもう、あの本当にあの本当にいないタイプのやつ。なんかさ、これまでさ、スクランブル出た時さ、なぜか3人ぐらいいたとかさ言う時あるんですけど、なんか明日に関してはなんかあれなんですよ、あの返信とかでも誰もいないから、誰もいない今のところ。あつあもありがとう。わかんない、今日送ってくれた人がいるかもしれないけど、まだ見れないから。100回目、まあでも燃えるということで頑張っていきましょう。明日もお助けですから、お助けちゃんです。あー、明日は朝配信の方がいいのかな。朝起きれたらやります。置きたいところですね、どうにかして。
さんもありがとうございます。またありがとうございます。ありがとう。こんばんは。こんばんは。こんばんは。サータン時計する子。サータンさ、時計がさ、めっちゃ欲しい時期あって。なんか、時計がめっちゃ欲しい時期があったんですよ。時計がめっちゃ、なんか短くない?ここ。なんでここだけ短いんだ。あ、長くなった。だ時計が、腕時計めっちゃ欲しい時期あって。なんか遠足の時に、ハンデ行動するじゃないですか。ハンデ行動する時に、いろいろさ、係作るじゃないですか。何係みたいな。地図係と、地図係、時計係、健康係みたいな。いろいろ作るじゃないですか。その時に時計係だと腕時計してるだけでいいんですよ。腕時計して時間今何時って聞かれたら答えればいいのが時計係なんですけど、それがめっちゃ羨ましくて、私いつもリーダーだったんですけど、時計係めっちゃ羨ましくて、腕時計欲しかった。こんばんは。フォローありがとう。そう、時計係めっちゃ楽なの。だから時計持ってる子は時計係を必ず やってた。でも私腕時計持ってなかったから。こんばんは。眠くないよ、めっちゃ元気。なんか私多分ロングスリーパーなのかもしれないって最近ずっと思ってる。なんか普通さ7時間睡眠が健康じゃんなはずなのに、7時間だと足りないんだよね。アップルウォッチ欲しいと思う。欲しいって思ったことないけど、なんかアップルウォッチってめっちゃ便利なのかなって思う。便利ですか、アップルウォッチ。アップルウォッチ便利。そう、本当になんか12時間ぐらいがめっちゃちょうどよくて、寝るのに12時間ぐらいが。そう、そのうち長く寝ると逆に疲れるようになるよって言って。そうなの。いいな、6時間ぐらいがちょうどいい。すごい、めっちゃいいよそれ。12時間睡眠が一番いいんですよ自分的に。ポケットからスマホ取り出さないでも通知を確認できるのは便利。なんかもうさ、スマホをさポケットに入れてることがないかも。ないかも。なんかずっと持ってる、ずっと持ってるな携帯。だから腕時計あんま欲しいと思わないのかも。こんばんは。なんかずっと握りしめてる。普通に歩いてる時もカバンに入れずに持ってる、持ってるな。ほんと。こんばんは。さ
3、4時間が多いってそれお仕事のせい？ほら、ありがとう。寝てるときは枕元。スマホポーチなんてあるの？え、そう、なんかさ、ちょっと前からさ、そのショルダー、スマホにさ、紐をつけるやつ流行ってるじゃないですか。でもさ、一向にさ、買ってない。絶対楽なのに、スマホにさ、つけるやつ。絶対楽だし、可愛いから欲しいんだけど、一向に買おうとしない自分。なんでだろう。なんか、私、物欲がないんですけど、なんか、あ、これ欲しいと思ったものを忘れちゃうんだよね、すぐ。すぐ忘れちゃう。すぐ忘れちゃうから、なんか欲しいものある？って聞かれた時に言えないんですよ。だからさ、地元とか帰ったりさ、ママとかにさ、なんか欲しいものある？って聞かれるとさ、何もないんだよね。でも後から、あ、あれ欲しいってな、欲しかったんだった。なって、あ、なんかそのまま買わない。なんかさ、なんていうの？なんていうの？ビーズみたいなやつとかさ、最近だとさ、水色のさ、リボンみたいになってるやつとかさ、あるんだよ。めっちゃ可愛いよね。あれ欲しいな。買っちゃおうかな。でも買っちゃおうかなってこう言うの。こうやってなんか友達とかにもこれ欲しいな、買っちゃおうかなって言って、もう買う未来まで想像してるのに、いざそのこうやって配信が終わったりするともうすぐ忘れちゃうんですよ。こんばんは。世界変わるようだって。変えたい。世界変えていきたい。こんばんは。あ、皆さん忘れないでください。皆さんはね、忘れないでください。世界変えたい。ちょっと俺終わったら見よう。ちゃんと見よう。忘れずに。配信をさ、配信さ、10時までじゃなかったらめっちゃいいんだろうなって最近よく考えます。最近よく考えます。納涼イベント当たるといいな。ねえねえ、楽しみ。もう分かんないけど楽しみ。後でリツイートするね。ほら、ありがとう。こんばんは。確かにあんま遅い時間にやるとね。うん、10月31日までじゃないんだよ。10時解禁されるのは普通に高校卒業後だから、あと1年くらいだね。あと1年くらいです。初見です。胃カメラで死にかけた話。あ、うわ、そうだ、胃カメラで死にかけた話するんだった。するんだ。来年の今頃はもう JK じゃなくなってるのか。 JK じゃなくなる前にみんなツーショット会来てね、来てね。インスタライブもやりたいんですけど、ちょっと今ちょっと忙しくて、なんか
ツアーとか終わった後にちょっと落ち着いたらやりたいですね。落ち着いたらやりたい。インスタライブもやりたいな。こんばんは。うん、イカメラはね、イカメラはね、ちょっと待ってね、なんだっけ、イカメラなんだっけな、イカメラは、イカメラなんだっけ、イカメラは、おやばい、頭回らない、え、待って、イカメラはどっから話せばいいんだろうな、どっから話せばいいんだろう。あれですね、最終審査じゃなくて二次審査の後に高熱出したんですけど、その時に胃の痛みとかもあったんですよ。胃の痛み、気持ち悪さ、もう胃が痛かったで、原因がわからないから、もう胃カメラ入れようってなって、で、なんか胃カメラってさ、口からとさ鼻からがあるじゃん。で、口からはしんどいけど鼻からなら大丈夫だよって、まあ、全然っていうか、なんか鼻からなら大丈夫だよみたいな感じで言われて、鼻からの胃カメラをすることになったわけですよ。でもこうさ、鼻にさ麻酔入れたりするじゃん。でもさ、なんか眠くなる麻酔やりますかみたいな聞かれたんですけど、なんかそういうのさ、追加料金かかるじゃないですか。なんか追加料金かかるもの基本的に嫌なんですよ、私基本的に追加料金って言葉が一番嫌いなくらい、本当に追加料金嫌いで、その何て言うんですか、眠くなる麻酔、何て言うの、眠くなるやつ、あの点滴をやらずに初挑戦したわけですよ。そしたらなんか入らなくて、鼻に。鼻から胃カメラ入れますよみたいな言われて、でも入らなくて、もう入らないの鼻に胃カメラ入らなくて、なんか小さくて入らないですねみたいな言われて、で右から入れられたんだけど、ちょっとごめんなさい、左やってみていいですかって言われてはいってなりながら承諾して左にやってもらったんですけど、そしたら左の方がもっと入らなくて、ちょっと入らないですね、ちょっと口からに変えてもいいですかねみたいな聞かれて、でも嫌だから、口から痛いって聞いたから、絶対嫌だから、いやちょっとみたいな、もう声も出せないくらい痛いから、なんかうーんみたいな感じで反応したら、あ、嫌ですよねって言われて、もう一回右の鼻からちょっと入れてみますねって言われて、入らなくて、でももう入れるしかないから、もう思いっきり胃カメラ入れられたんですよ。そしたら人生初の鼻血が出たんですよもうさ、こうやってさ寝転がってるじゃん、でもここら辺にさ血が見えるわけ、やばい、人生で初めて鼻血出た人生で初めて鼻血出てるなって思いつつ胃カメラされてるんですけど、胃カメラのさ、何が気持ち悪いってさ、なんかさ、胃の中でさ、なんか動いてるっていうかさ、めっちゃ気持ち悪いですね。なんかその入れる時もさ痛いしさ、ここら辺に来た時さ、なんかうおーってなるしさ、胃の中でなんか動いてるじゃん。
胃にさぶつかったりするとさ、うーってならない？頑張ったね、ありがとう。頑張ったよ。ほんとに。そう。なんかさ、全部さ、なんか、胃の内容物吸ってから取るじゃん。で、その、胃の内容物全部なくなってる感じがするのもさ、またさ、ちょっとなんか気持ち悪いよね。で、お話聞きに行ったら、めっちゃピンクな胃ですねって言われた。めっちゃ綺麗で、ピンクな胃ですねって言われて、原因何もわかんないみたいな。こんばんは。まだ胃カメラ飲んだことない。幸せ者だよ、それ。高校1年生の時に、2年生か。ここ2年生で胃カメラ飲んでる人の方が少ないけど、多分。あれ、空気入れられてるんだ。怖い。めちゃくちゃピンクな胃してますね。綺麗ですねって言われました。こんばんは。そうだから、もうそれ以降も胃カメラも絶対に飲みたくないと思って、なんかもう胃関係は結構大事にしようと思いましたね。胃カメラだけはもう絶対に飲みたくないです。胃カメラ検査してみようと思ったけど怖くなった。鼻が小さいなら絶対やった方がいい。てか私自身鼻小さくないんですけど、普通のなんか普通のさ、日常的な話してるのにさ、日常じゃない、常人の鼻なのにさ入らなかったから。こんばんは。バリウムまでやったことない。バリウムって何かもあんま分かってない。人間ドックで胃カメラ飲んでトラウマになりました。ねえ、胃カメラってもう最悪だよね最悪だよね、本当に。胃カメラ最悪だよね。すごいよね、胃カメラ。夢ありがとうございます。いいよ。そう胃カメラでなんか悪いことが見つかるならいいんだけど、私の場合何も見つからないのにやったから良くないんですよ。こんばんは。本当にね、なんかね、ね、ありがとう。なんかあるよね、胃カメラをさ、そうやってなんか飲み込むタイプの胃カメラなんかあるよね、最近。なんかあるよね。タコありがとう。上手そうなとこだったんだけどね、もう。なんか、専門的って感じの。カプセル内視鏡検査だって。すごい頭いい。よくフルネームわかるね。ありがとう。
CT やったことある。やっぱなんか絶対なんかスポーツやってる人 CT 経験絶対やるよね。そうだよね。そうだよね。違う。スポーツは水泳とソフトやってました。こんばんは。こんばんは。待って、スイミングキャップ似合いそうって、褒め言葉スイミングキャップ似合いそうって結構初めて言われたな。すごいな。ダメ、ありがとうございます。こんばんは。サラちゃんは17歳で波乱万丈。ああ、いいね、波乱万丈。波乱万丈いいね。いいよ、四字熟語。波乱万丈いいね。波乱万丈いいね。そうやってなんか日常的に四字熟語をさ、使ってくる人いいよ。いいね、めちゃくちゃいいよ。サータン情熱大陸出れそう。え出れるの？で、出れるの？出れるの？どうもありがとうございます。どうもありがとうございます。波乱万丈家臣昇誕いいよ。何でも言えばいいわけではないけど何でも言えばいいと思ってるとちょっとあれだけど、いいよ、いいよ、いいね、いいと思う。いいと思う。いいと思う。こんばんは。ありがとう。こんばんは。なんかさ、 iPhone 使ってる人だとわかると思うんですけど、文字がさ、なんか小中大ってさ選べるじゃん、その携帯自体の。
あれ私一番小さいにしてるんですけど、なんか一番小さいにするとなんかね、いいおすすめ。なんかもしなんかね、やりたかったらやってください。あの小がなんか一番いいです。小中大って特大もあるんですけど、小だとなんか携帯がなんか大きく見えるからすごいいい。こんばんは。携帯が大きく見える、普通に。おすすめ。なんかさ、いいよね。おすすめ。こんばんは。でも視力はあるよね。人それぞれだけど。あの できれば、できればじゃない、もし視力良い目だよみたいな、小でも見えるよって人は小がおすすめです。めっちゃね、なんかいいよ、おすすめ。ずっと私小さいのにしてる。なんかさ、 iPhoneとかさ、携帯ってさ、なんか知らないところでいろんな機能備わってるじゃないですか。だからさ、なんか使わないともったいないよね、そういう機能。そう思わない？こんばんは。どうもありがとうございます。ありがとう。ただ自動アップで。こんばんは。そうそうそう、意外とできることあるんだよね。こんばんは。どうもありがとうございます。ね、すごいよね。電話とかもすごいよね。糸つながってないのに聞こえるんだよね。そしたらさ、糸電話も素晴らしいよね。だからなんか近くにいない人に声を届けようっていう、なんていうの、そのなんていうの、そういうものを作ろうと思った人もすごいと思う。音は近くでしか聞こえないっていうさ、当たり前のさ事実があるのにさ、それをさ遠くの違うところにいる人にも届けれるようにしたいって思うのがすごくない？こんばんは。別に言うな。別に言うな、別にって。なんか知ってる、そのアニメ。あざもありがとうございます。サータンと遠距離電話みたいなもの。ん？どういうことだ？どういうことだそれ？サータンと遠距離電話みたいなものだよね。ちょっと待って、どういうことだ？たまにさ、なんかさ、なんかたまにさ、なんか日本語私通じない時があるんですよ。ごめんなさい。こんばんは。ほら、ありがとうございます。配信ビデオ通話だと思ってたわ。うん、だってみんなの顔見えてるし、普通に見えてる。なんかアバターの、なんならさ、アバターの
顔あるじゃん、みんなアバターに。あそこに映し出されてるよ今見てる顔が。深すぎ。相手には自動で近い音が生成されてて、今すっぴんだから困るわ。すっぴんでも可愛いんでしょ。こんばんは。スパムーチョ食べながら配信見てるのバレる。うん、バレてるよ。スパムーチョ食べてるなと思ってた。でもスパムーチョ好きだから許すよ。そうで、ワインに来るべきだよ。ツーショット顔見えてるよ。だから私があのなんか面白い話した時になんか笑っちゃってる顔も見えてるよ。こんばんは。たまに面白い話出ちゃうからさ。じゃあさ、配信とかもさ、もしかしてさ、私の本当の声じゃない、本当の声じゃないのかな、みんなに聞こえてるのは。ってことは本当の声を聞きにツーショットに来ないといけないわけか。そういうわけか。なるほどね。そういうことだよ。こんばんは。あ、たまにあるでしょ。こんばんは。そういうことだよね。なるほどね、なるほどね。いいね、いいね。セーフかブレザーですかセーラーですか。迷い中、迷い中なんだよね。なんかブレザー、ブレザーっていうかさ、普通にシャツにリボンにスカートが一番いいかなと思ってたんですけど、なんか割とセーラー派の人もいるっぽいんですけど、どっちがいいんだろう。参考程度に投票してみようかな。1番がブレザーで2番がセーラーだったらどっちがいいですかね。1番がブレザー、2番がセーラー。なんかブレザーが可愛いかなとは思ってたんだけど、どうだろう。どう、ブレザーは着ないよ。さすがに夏だからブレザーなしのブレザーだけど、なんていうの、そのリボンにシャツにスカートって感じの、わかんない、ネクタイかもしれないけど、そういう感じをブレザーって言ってる今は。さすがにあの真夏なのでブレザーは着れません。ブレザータイプの制服ってこと。多分ブルゾーの方がいいかなと思ってたんだけど。ねえ、すごくない？なんか昨日もさ、これ半々だったじゃん。なんかさ、しかも昨日より半々なんだけど。0.2 差だよ、0.2。ちょっとあとさ、1個ぐらい誰か投げてくれたら、これちょうどぴったり半分こになってたんじゃないの？まあ一応ね、一応あれってことね。一応ブレザー派の方が 0.2 多いっていう事実を、まあ、考えていきたいと思います。
通にすごい、なんかその普通にすごいですよねこれって。結構普通に結構すごくてすごいですよね。こんばんは。なんかさ、どこどこに行きたいっていうさ気持ちがさいっぱい出てくるわけだからさ、なんかいろんなさ同期の中でもさいろんなことさ、どこどこ行こう、今月中に行こうって言ってもさなかなか行かないんだよね。でそういうのある、ね、みんなそういうのもあるよね。みんなもあるって言ってほしいレベルで、なんかね、どこどこ行こうねって言ってそのままになるそのままになりがちだから、もう今年は全部もうなんかレゴランドはまあ次休みがあったら行きますよ。みゆちん、サタン、ボブかロングか、そんなのみんなロングって答えてくれるって。1がボブで2がロングね。そんなのさ、サラが伸ばしてるからさ、みんなロングって言ってくれるに決まってるよ。1番がボブで2番がロングね。1が2、2がロング。いや、こんなん絶対みんな優しいからロングにしてくれるって。さすがにさ、このさ頑張ってさ伸ばしてるさ、こうサラに対してさサラに対してさ、なんかそんなボブなんてさ言わないでしょ。みんな何言わないでしょ。みんなロングが見たいでしょ。ロングが見たいんでしょ。そうでしょ、ロングが見たいんでしょ。なんかね、ロングが見たいって、ロングも見てみたいってみんなが言うから伸ばすんだよちょっとみんな振りじゃない、これ振りじゃないけど、振りじゃないんだけど、普通に、いや普通になんかさ、さロング髪伸ばさないのとか、みんなボブの時はさ、みんなさ髪伸ばさないのサータンとかに聞いてくるのにさ、髪伸ばすって言ったらさ、ボブがいいなとか言っちゃダメだよそんなことされたらさ、もうなんか伸ばそうにも伸ばせなくなるよ。いいの、もう締め切っていいの。最後にロングに投票する人とかいないの、いたりしないの。いいの、締め切るよ。なんかさ、え、多分さ、違うって普通にさ、なんかもう一回さ、なんか見返してみなサラがさ、サラがさ、ボブのさ時のさ写真見返してみてください。多分さ、ロングの方が似合いそうって思うよ。今の方がいいって思うはずなんだけど、ボブの方が似合うの。ちょっと今度さ、カツラつけて配信してみようかな。明らかにさせようかな、ロングとボブどっちが似合うか。明らかにさせていこうかな。え、なんか見ました、リカさんがさボブに髪切ろうかなみたいなストーリー。絶対ボブいいよね。でもごめんなさい、私がボブの女の子が好きなだけなので、単にボブが好きなだけなんですけども、リカさんのボブ絶対可愛い。でも前のあれでしたよね、髪短かったじゃないですか。ボブ好きです、リカさんの。こんばんは。
ね、リカさん今日ハーフツインだった。かわちです、こんばんは。え、みくるんさん何話してたの？みくるんさん、みくるんさん、サラの何話してたの？なんか最近さ、ありがとう。6割ボブだけどどうするの？だからカツラを買って今度みんなにもう一回あのどっちがいいのって聞くから聞くからさ。サラちゃん、ココアちゃんは仲良しとか LINE 書いて怒られた。仲良くないよ仲良くないよ。こんばんは。明日 S 出れるけどさ、一緒に。ココアちゃん、ミクルさんもユミさんもいないの寂しいです。こんばんは。ミクルンさん、ミクルンさんね。くっつけてもボボ派の方が多かったら伸ばすのやめる。そしたらもうさ仕方ないよね。なんかだってさ、それは仕方ないよ。いくっつけてもう俺はサータンロングよりボブじゃんって言われたらもうボブにするよ。一生一生ね、一生ボブにするから一生ね。こんばんは。この話してたらママからウィッグ届きそうウィッグ届きそう。普通にストレートのさ、ロングのさウィッグとかあったらいいなって言ったらママから届きそう。ありがとう。ウィッグこっちにあるって、どこにあるの？どこにあるの？でもそのウィッグがなんか巻き巻きすぎて、巻き巻きすぎてちょっとあれなんだよね。こっちの家にあるってこと？ちょっと探してこようかな。でもね、ちょっとあまりにもウィッグで、なんかあまりにもウィッグすぎて、明日でいっか。あ、明日ない、明日じゃないか、明後日か。でもさ、あまりにもウィッグなんだよね。なんかあまりにもウィッグっていうなんかワードがちょっと不思議だけど。のどこ、ママのどこ、ののどこに入ってるの？のどこ？冷凍庫に入ってないわあったあったけどさ、これさあったけどさ、あまりにもさ、あまりにもウィッグなんだよね。やばい、ココアちゃんの連絡返してないのに配信してるのバレる。バレちゃったりしちゃったり。ちょっとしんどいこれ。これさ、これさ、これさ、
ほら見て、ちょっとチャなんだよね。あ、でもチャだけど、チャだけど、待って。しかもさ、メイクしてないのにさ、すごくない？でもこれさ、今さ、ちょっと適当にしかできない、適当にしかできないや。ちょっとさ、こうもうちょっとさ、しっかりさ、しっかりやんないとさ、わかんない、しっかりやんないとわかんないよね、普通に。これさ、髪の毛まとめてやるものじゃんね。あ、これさ、わかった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 。何の配信だよこれ。何の配信、本当に謎すぎるね。ボブ派の人の声大きくなっちゃいそうね、思ったね。でもちょっとさ、こうやってやってさ、こうやってやったらさ、明るくない？明るくない？ちょっとさ、なんかさ、分からなくもなくない？これ今分かる？分からなくもなくない？これさ、結構さ、結構さ、これさ、いい、よくない？分からなくもないよね、この状態。ほら、え、分かるくない？分かるよね。待って、くしないの、くしないの、くしがないからさ、前髪が暴れ散らかしてるけどさ、前髪あらか、あ、暴れ散らかしすっぴんロングだけどさ、え、結構さ、わかるよね、割と。ほら、え、わかるくない？めっちゃロングじゃない？すごくない？めっちゃさ、ロングに見えるくない？これで前髪ちゃんとして、ごめんね、前髪変で前髪変でごめんね。でもさ、すごくない？はい、どう？でも離れたらさ、めっちゃロングじゃない？めっちゃロングじゃない？え、すごくない？え、すごくない？これほら、ほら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 、すごくない？すごくない？すごくない？ほら、この後にさ、ボブ見たらさ、なんか急にさ、なんか小学生みたいじゃない？急に小学生みたいになったんじゃない？急に小学生じゃない？急に小学生になったよね。よし、もう一回投票してみようか。1がボブで2がロングね。これ絶対変わったって、みんな絶対ボブの方が、あ、ロングじゃない、ロングの方がいいってさ、言うんじゃないの、言うんじゃないの、これ意見変わるんじゃないの、これ意見変わってくんじゃないの。2がロングだよ、1位がボブね。
え、ほらもうさっきと色合いが違うもん。色合いが違うよ。オッケー、いくよ。予想は 70% ロング。はい。なんか金さんにする質問のプロかな、なんかプロ、普通にプロなのかも。でもロングが多くなったってことは伸ばしていいってことだよね。伸ばすよ。いい？いい？伸ばしていい？でもさ、やっぱさ意見変わったみんなの。でもそうだよね、なんかさやっぱ想像できないと、まあ今のままがいいってなるけど、やっぱさ想像するとさ違うよね。やっぱ人っていうのは想像命って言いますか。意味わかんないですけど、はい、素晴らしい。もう私はこれ伸ばしていきます。伸ばしていこうと思います。伸ばしていきけり、伸ばしていきけり、いきけりしたいと思います。おい、いいね。伸ばしていきけりまーす。いきけりしたいと思います。伸ばしまーす。伸ばしたいと思います。ダンスうまそうだって。嬉しい、嬉しいです。嬉しいです。嬉しい所存です。いいね、伸ばすよ、このくらいまで伸ばした。もう決まったから。小学生みたいになっちゃう。変だもん、髪の毛でこんな変わるんだよ人って。すごくない？すごいよね。普通に髪の毛でこんなに変わるって。こんなに変わります。急になんかバレー部女子みたいになっちゃうんだけど。やだな。いや夏は多分ロングの方が熱くないよ、結べるから。ボブはね結構ね熱い、結べないから。ということで、みんなの意見もコロッと変わったところで。コロッと変わりましたね。私は伸ばすと決めました。ボブでも結んでレッスンしてる。結べるよ、結べるけど、あ、ボブにもいろいろあるからね。眠気飛んできた、ありがとうみんな。まだ練習したいのにさ、眠かったらさちょっと困っちゃうじゃん。どうもありがとうございます。こんばんは。でもすっぴんだからまたわかんないよね。また化粧してる時に再挑戦しよう。そしたらもしかして意見変わるかも。みんな
2度目ありがとうございます。こんばんは。2度目ありがとうございます。ありがとうございます。ね、ご飯半分食べる。あとアイスも食べる。なんとアイス3日持ってます。昨日食べなくて、昨日食べなくてアイス3日持った。すごくない？アイス3日持ってるの。1個。こんばんは、こんばんは。サータン町でまだご飯食べてなかった。ごめんね、ごめん。それは本当にごめん。人間って本当になんか髪の毛でこんなに印象が変わるんだねってくらい髪の毛が変わりましたね。肌ありがとう、二度目ありがとう、丸ありがとう。こんばんは、こんばんは。うん、今日ってなんかドラマやる日？今日って何曜日ですかね。火曜日？火曜日だとしたらさ、あれじゃん、くるりじゃん、くるり、くるりじゃない？今日火曜日？今日火曜日だよね。くるりじゃん。10時から見たいのに見れない。見たいのに見れないよ。くるりだ。でさ、こうやって目が慣れてくるとさ、ボブボブよくねって今思ってる人絶対いる。目が慣れてきてさ、今多分ボブかロングかでやったら絶対ボブの方が多くなるよ。これもうわかる。目が慣れてきたらボブの方がよく見えるでしょ。これ実際私も今そんな感じ。ボブよくないってちょっと思って、アンケートをもう一回やってくる。本当にそんなさ、みんなやってくれるの？もう一回。1がボブで2がロングね。絶対これロングよりボブの方が多くなるからね。もう私はわかります。絶対、絶対に、ほらもう色が違うもん。色がさ、違うもん、さっきと色が、色が違う、割合が全然違う。もうこの時点でなんか70-30ぐらいで今、あ、ちょっと増えてきた。あ、今ちょうど半々ぐらいかも。ちょっと2増えたかも。ちょっと待って、ほらボブが増えたでしょ。言ったでしょ、絶対そうだと思った、絶対そうだと思ったよ。あれ、ボブの方がいいかもしれないって今思ったでしょ。そこのあなた、どうもありがとうございます。なかなかいないよ、アイドルでさ、ボブがいいかなロングがいいかなと毎日のように聞く人ってなかなかいない。でそれになんかついてきてくれるファンの人もなかなかいない。ありがたい、ありがた、ありがたです。 A 型です。伸ばすけどね。伸ばすけどね。で今の長さだと結構巻いたらめっちゃボブだし、うん、ボブか、今ボブだ。もうちょっと長くても巻いたらボブだから、
すごいいい感じになると思います。ボブ派もロング派もいい感じの長さになってくれると思います。壇上を読んでいきます。13位ドラゴン、12位ハニーは、11位ボブ、10位サムライ、9位猫ちゃん、8位ラスカル、7位メロンソーダ、6位サータン、5位サータン、4位サータン、3位猫ちゃん、2位シナモン、1位サータン。ありがとうございます。ありがとうございます。こんばんは、ありがとうございます。明日は頑張って朝起きれたら朝配信をしときたい、しておきたいです。できればしておきたい。頑張って起きれるかな、起きれるように頑張ってみます。頑張ってみますね。みんなのおかげで目が覚めました。ありがとうございます。朝起きれるように頑張ります。すごい、今日は確かにロングとロングでロング配信だね。ロングのロング配信だったね。ロング配信だったね。バイバーイ、ね、ご飯食べてください。みんなご飯は大事です。胃カメラしないようにご飯をバランスよく食べてください。バランスよくやってください。こんばんは。あと4分あるんですけど、何の話しよう、何の話しようかな。こんばんは。はい、起きたい。明日起きたい。朝好きな寝相の話ってどういうこと？どういうこと？おやすみなさい。まだ寝てないから、大の字の時まだ寝てないからね。まだ寝てない、その時。寝るとき右向き、左向き、仰向け。右かな、左かな、右かな、右向きかもしれない。リズム、ありがとうございます。右向きかな、右向きかも、右向きかな、右向きじゃない、左向きかな、わかんない。どっちから見たら右向きだ、わかんないな。どっちだ、わかんない。左かな、右かな、わかんないな。どっちだろう。でもこっち、こっち向き。あ、でもこっち向きで一回布団に入って、でもなんかそんなになんか寝れないときはこっちにして、でも仰向けなことあんまない。起きたら仰向けとかはあるけど、仰向けで寝ないかも。横、あ、よくないんだよね確か。なんか横向きで寝たらあんま良くないらしいんですけど、なんか仰向けで寝れるのって本当になんかぐっすり
寝れる日とかじゃないとダメ、ダメな感じ。あんま眠くない時に仰向けで寝ようとすると寝れない。こんばんは。そういう時ってあるよね、そういう時ってみんなあるよね。左向きも右向きもわかんないけど仰向きじゃないよ。バイバーイ。ミンミンゼミ、ミンミンゼミでした。ありがとうございました。ミンミンゼミでした。バイバイ、バイバイ、バイバイ。